元の世界、そして新しい世界が来ないかなと県民の皆さんだから思い焦がれていた、まあ、そういったものにうまくこう着火できるようなですね、予算編成を心がけて。佐賀県の新年度当初予算案はおよそ5300億円で、過去3番目の規模となっています。主な事業では、来年10月に開かれる国スポ・全商スポの関連事業におよそ22億円を計上しています。新規事業では、佐賀大学医学部の研究グループがアトピー性皮膚炎のかゆみの原因を解明したことを受け、研究費を支援するため1000万円を盛り込んでいます。また、去年の知事選で公約としていた県立大学設置の調査費用におよそ800万円を計上しています。佐賀県の新年度予算案は今月16日に開会する県議会で県議会に提案されます。